いかにして西側の動向に接して影響を受ける、これが前半生。あるいはいかにして西側に拠点を移した後は東側のルーツを出して標高を獲得していったのか、これが後半生、分岐点が多分85年ぐらいになるのかと思いますけども、1950年代、旧ソ連というとやはり情報統制の厳しかった国という印象があるんですけど、それでも例えばフルシチョフ政権なんか雪解けと言われるような、比較的そういう点比較的緩和されていた時代というのもあって、その中で例えば1956年にピカソ展が開催されて、1959年にアメリカ技術展が開催されたりして、当時20代だったカボがそういった展覧会なんかもいろいろ見ていたという事実がその中でも確かめられています。もちろんそういったものを見て西側の先端アートの動向を摂取していたということもありますし、でカボコフは先ほど言った通りモスクワの芸術大学を出て公式の美術家としてのキャリアを認定された人なんだけど、それでもねやはり当時厳しい規制を受けながら西側のアートに強い影響を受けていた。で西側のアートの、直接の影響を感じられる要素があるとすると、その自伝の一章の最後の方に粗悪品という概念が出てきます。私はこれ読んだ時に西側のアートの動向が握手にキッチという言葉を連想いたしました。カバコフが同時代的にそういったものの情報をどの程度接していたのかは私には分からないです。ひょっとしたらこれは彼なりに情報を摂取した成果だったんではないかなというふうに思っています。であとこれはアルバム、ここにあたりに関しましては河野先生の説明があったので省略いたしますけれども、その中でやはりそのアルバムの構成要素の中で一つやはり自伝の中で出てきた言葉なんですけれども、ミフネーマという言葉が出てきます。これレヴィ・ストロースの神話書という言葉が元になってるらしいんですよね。でカバコフは新種の奇襲に富んだ人なんで、おそらくロシア語に訳されていたレヴィ・ストロースなんかを読みながらこういったものを独自に解釈していたんではないか、それを自分の当時制作していたアルバムなんか作品にも反映しようとしていたんではないかというふうに期待いたします。これも確証はないんですけれども、事前の中でそうやって述べられていたことを考えたら、西側のアートだけでなくて、いわゆる構造主義と言われるような思想なんかも貪欲に摂取して、そういったものを作品に取り込もうとしていたんじゃないかなという気がいたします。で次に1980年代、西側のコンセプチュアルアートやコリプレーションアートの要素を強く受けたモスクワコンセプチュアリズムの代表作家の一人と申し上げる。これは別にソッツアートという言い方をされたりしますよね。そういったような前提を踏まえながら徐々に西側への移行の時期が近づいていくことになります。で次お願いします。でラビーズ87年、これは西側に移行する前後ぐらいの作品、やはり迷宮、もともと挿絵画家であったカバコフ、こういった立体を手がけた作品ということですよね。挿絵というのは言うまでもなく二次元平面の表現なんですけど、これをインスタレーション化するということで立体化する、二次元の三次元化といったような側面があって、要するに挿絵でいろいろ連続してストーリーを構成するということは当然物語とか神話と例えられる側面があるわけですけれども、その神話の立体化空間化という側面がカバコフのインスタレーションには指摘する部分じゃないかなというふうに思います。で次お願いします。で1985年以降ペレストロイカによって、ゴルバチョフ政権に担当したことにペレストロイカが始まって西側諸国での活動が可能になるということで、87年にオーストリアのグラーツの拠点をピーコフガイでの活動を分割したんですね。で92年には拠点、現在に至るまでニューヨークを拠点に作ります。で85年にはねパートナーでもあるエミリアさんとのコラボレーションも活動するようになる。西側におけるカバコフの活動の代名詞のこの本に語るところのこのトータルインスタレーションという言葉ですよね。トータルインスタレーションのトータルの意味です。インスタレーションって何ぞやってことですよね。これはそもそも西側現代技術におければ特定の空間と分かち方と結びついた作品の総称のことですよね。例えて言うならばいわゆる越後つまりの大事な芸術祭の中なんかでこれ打ち捨てられた廃校だとか廃屋なんかをテーマにしたインスタレーション作品がいっぱいありますよね。特定の空間と分かち方と結びつく形で作られた立体作品、これを総称に要するに絵画彫刻のように循環してどこかに移動することが不可能な特定と強く結びついた作品ということがインスタレーションという言い方をするんですけど、そこにトータルという言い方をつけることでどういったニュアンスが出てくるのかということになると、やはりこれは事前の中にできた話で本人が語った言葉なんですけど、物の乏しい東側社会の空間の性質を強調するといった側面があるなと、あとやはりソ連という国家の属性としてやはりどうしても全体主義といったようなことを連想させるにはいられません。で、そういった活動が日本でも広く知られるようになります。で、これは先ほど河野先生の方から説明があったシャルル・ローゼンタールの99年に水戸芸術館に開かれた展覧会でまさに神話物語
ですよね。物語の空間化したような作品で、まあ、僕がカバコフという人の作品を初めて見て、その固有名詞で名前強く印象付けられているのはまさにこの時ということになりますね。あとこれは2002年に東京の近代美術国立近代美術館で開かれた展覧会の時、前庭に設置されていた作品ですよね。落ちた天使ということで、こうやって翼の折れた天使が転がして落ちてる作品がこういう感じ。まあ当然落ちた天使だから宗教的なモチーフといったものがあるんですけれども、まあ僕はカバコフの宗教的な背景といったことに関してはよくわからないんですけど、やはり出身地の関係で、やはりロシア正教だとかそういったモチーフがどっか流れ込んでるのかなという気はいたします。はい、で次お願いします。でこれはトイレット・イン・ザ・コーナー、91年の作品になるんでしょうか。見て分かる通り、トイレのコーナーにあるトイレというこれトイレの扉ですよね。が設置された作品で、この扉で向こう側にはトイレが詳細に宣言されている。まあ東側のちょっとサイズとしてはかなり大型でちょっと粗末で、我々日本人の目からウォシュレットなんか慣れた我々日本人の目から見るとちょっと不潔にトイレの様子が詳しく再現されている作品なんですけど、これもだから先ほど言ったトータルインスタレーションとしてね、様子雰囲気をよく伝える作品なんではないかなというふうに思います。まあカバコフという作家はどういった特徴を持っているか、現代美術史におけるもの、まあ僕に与えられたお題に即使わずに強引にまとめちゃいますと、まあ旧ソ連にいた当時から西側の動向に敏感に反応して自作に取り組む一方で、まあその実例として挙げたのは先ほど挙げたストワック品だとか新和外というところでありますけど、逆に西側に拠点を移してから自らのルーツである旧ソ連的な要素を強く反映した作品を制作、まあトータルインスタレーションというのはまさにそれですよね。まあちょっと格好つけた気取った言い方をすると、東西の十字路に立つ作家なんじゃないかなという言い方ができると思います。で、ここで現代美術の方に持ち戻すが、まあ、これは僕個人の考えでもあるんですが、現代美術、20世紀美術における二大潮流というのがあるとすれば、おそらく抽象表現、抽象絵画とコンセプチュアルの2つではないかなというふうに思います。まあ、この2つである共通点がありまして、拡張という側面ですよね。抽象表現。まあ、今まで絵でも何でもないと思われていたのが絵と思わせる。まあ、ピカソの多視点による抽象絵画なんか典型的ですよね。表現の幅を拡張するという側面が一方抽象絵画にはある。一方コンセプチュアルアートには概念の拡張という側面がありますよね。要するに美術と非美術の境界線みたいなものを設定した時に、こんなもの美術でないと思わせられていたものを美術だと思わせる。デュシャンのベイビーなんかが典型的ですよね。そういった観点から考えていくと、まあ、インスタレーションによる二次元の空間、先ほど説明した通り、もともと挿絵として二次元で描かれていたものを三次元に展開していくといったことで、空間へと広げ、物語を空間へと広げていく。ここには表現の拡張、いわゆる抽象絵画、なんか抽象表現なんかの、位相に属する表現が見られます。一方で、植物的でありながら強い物語性を持ち、あと先ほどのトイレで描かされるような生活へと加工していく作風、まあ、この妻に見出して、妻に土地の風紀なんかにも参加した作品を作っているといったようなことで、まあ、20世紀美術の二大潮流、抽象表現とコンセプチュアルアート、その側面を、表現の拡張と概念の拡張というふうに言いますが、カバコフという人は両方の要素を強く持った作家なのではないか。おそらく西側において高い評価を得ているのも、この2つの側面が高く評価されているということがすごく大きい要因としてあるんではないかなということで、その最新の到達点としての手を携えると、今日私も楽しんで拝見いたしましたけど、これからもちょっと改めて堪能できるなというふうに考えております。ちょっと、そろそろ時間みたいなので、私のプレゼンはここまでとさせていただきます。ご清聴ありがとうございます。